したバッテリーは不良品だったようだ。バッテリーの事故が増えている。勝手に分解などしないでください。竜巻が発生。貯水池で釣りをしていた2人。ボートを出し逃げるつもりがキーが見つからない。やばい。急いで。キーが見つかった。早く逃げた方がいい。どっちに逃げようか迷っている間に左前方から竜巻が迫ってくる。どんどん近くに。やばい。すぐ前に竜巻が。竜巻は通り過ぎ、なんとか助かった。網を持って騒ぐ人々。大雨で近くの池が氾濫し、道路が冠水。魚が取り放題だ。冠水した道路には立ち入るには危険だ。やってはいけない。お母さんが抱っこする赤ちゃん。お産の娘の手。かわいい。cái tông gầu